こんにちはナビのあちゃぴです。えっと今日は皆さんに初心者の方がプロになるためのアドバイスを3人でやっていきます。よろしくお願いします。 Sizuku, the first steps w e r e to start the career of an e-sports player in Brawlstars? はい、えっとあの、ブロスターは端末が大事なので iPad Pro を買うことをおす,すめします。iPad Pro を買ったらもうひたすらブロスターして、まあ、ブロスターをするしかないですね、長時間。Achapi, teammates choose how the do you for g えっと、仲のいい友達だったり、まあ、あとはクラブとかで人を探すのが一番早いかもしれません。 How to learn to o Ultimates Gadgets t learn Brawlers, e and r r pick c c まあ強いキャラクター自分が思う自分がすべてキャラクターを使って、えー、どのキャラにも対応できるような一番強いなって感じるキャラクターを選ぶのとアルティメットとガジェットは実際に複数あるものを使ってみて自分が使いやすい方だったり強いと思った方を使うべきだと思います。 いや、えっと、マンスリーファイナルあん、マンスリー予選は誰でも出場できるので、毎月あるんで、まあ、それに出るべきだと思います。まあ、あとは、他のなんか小さな大会が、たぶんツイッターあ、X とかで開催されていると思うので、まあ、それを見つけたら出るぐらいですね。Chappy, how can you find tournaments?、はいえっと X まあブロスターのことについて調べたらその大会とかちょくちょく出てくるのとあとは多分ブロスターのゲーム内でなんかゲーム内のニュースみたいなとこ開いたら開催されてる情報とか知れるかもしれないんでそことかも見るといいと思います player? まあ個人差はあると思うんですけどまあええ一、ー、日本当に数時間以上はしないと だと思いいますす、えー、合計は本当に分かんないです s z u k ウ、How do you think what should be done to get noticed and invited to a strong roster? Because as practice shows, many talents remain unnoticed.X を入れて、その X とかで、まあ、自分がうまくいったスーパープレーとかをそのガンガン乗せることによって、まあ、その X も伸び出したら有名選手とかともつながれて、まあ、そこから DM で。 誘われたりじゃないですかあとはまあ有名人とフレンドになって一緒にブロスターをプレイするはいえっと最初の頃はチームの連携というよりも自分がやるべきことだったり、まあ、自分が目立つようなポジションをやる方が、まあ、その後なんか強い人に 誘われたりだとかする可能性もあると思うのでまずは最初の頃は自分のプレーを、まあ、最優先というか目立つようなプレーをするといいと思います How do you think is it important to develop media content? はいえっと多くの自分のファンをつけるためにも必要かなとは思っています What type of content and on which platforms did you watch when you started to play? えっと YouTube だったり Twitch あとは X を 利用して見てますはいえっとプロの人が YouTube で動画を出してる解説動画キャラの解説動画だったりをよく見てました、うん、大変なことはまあないんですけど、まあ、楽しいっていうよりかは頭を使ってゲームをするっていうこと。 が主になってくるので、なって why do e いう面では大 have health problems and how to deal with them? えっと、まあ、睡眠は別に全然取れるんで大丈夫なんですけど、ご飯がなんかあの自炊しないとだめなんで、野菜とか、まあ、なんか栄養が取れないんで、そういう時は、コンビニであの野菜のなんか、あれを買います、野菜パックみたいなの とかあを毎日みようにしまずは諦めずにブロスターをひたすらやり続けて困った時は YouTube を使って、まあ、プロの方とかの動画をひたすら見たらもう少しは何か見つかるかなと思うんでそういう方法もあると思います。 What are your best and worst are and best moments your、e、s in はいえっとまず最高だった瞬間は大会で勝つことです勝った時が一番最高でしたで最悪なことは、ま、練習をあまりしないで大会に臨んで負けた時がとても最悪な気分でした以上です、えー、最高な瞬間は知名度が上がったなって思う時で、えー、最悪な瞬間は長い飛行機です はう、いえー、嬉しいのは、えっと、友達が増えましたでえっと待ってくださいねあ、悪いことはえっとあのなんか知名度がやっぱり増えるとなんか変なコメントされるので、まあ、それがダメですね One thing that motivates you to work on yourself everyday はいえっと自分は毎月大会があるのでそのために頑張ってます昔 お前弱いなって言われた人を見返すために頑張ってますあ、ナビね入ったのとあの仲いい人たちには負けたくないっていうのがあるので頑張ってます皆さんご視聴ありがとうございました私たちのアドバイスが皆さんの成長やプロのようなプレーに役立つことを願っていますそれと私たちがマンスリーファイナルに参加している間6月22日にナビのピンズ6月23日にナビのスプレー そして両日には新しいオーティスのスキンが買えます是非購入して私たちを応援してくださいバイバーイ